踏切です。はい、おはようございます。2022年5月30日、月曜日、時刻は7時50分、気温は25度、出勤です。改めましておはようございます。昨日一昨日ですね、28日の土曜日は、皆さんご存知の通り、あの岡崎市の厚生町にあるライブハウスのですね、主催の、自我岩祭というイベント、野外ライブにね、出演させていただいてきました。まあ本当にね、ライブはめちゃめちゃ久しぶりでしたね。ちょっと記憶がないぐらい久しぶりだったので、さっき調べてみましたら2020年の9月だったかな、カニ本家斜め前でやって以来なので、実に1年7ヶ月ぶりというね、本当に久しぶりで、さらにさらにソロライブというともっと久しぶりで、考えてみると野外でソロライブっていうのも本当に30年ぶりとかそんな感じだったのでね、まあ本当にでも楽しかったですね。あの暑い中皆さんね来てくださって、そもそもその籠田公園っていうところはね、親子連れの方々がね遊びに来る憩いの場でもありますので、ライブを見に来てくださった方、それから、そもそもそこにいらっしゃってたまたま聞いちゃった方を含めるとね、結構な人数、来てくださったんでね、本当ににぎわって、まあ何が良かったってやっぱりライブがやれたことも嬉しかったですけど、ああやってねみんな久しぶりにみんなに会えたっていうのは本当に嬉しかったですね。中にはマスクをしてたんで声かけられてもあれ誰かなっていうふうに分からなかった方もいらっしゃったり、それからコロナ禍で出会いがあったので、逆に今ねちょっとマスクを外し気味な風潮になってて、たまたまそのマスク外されてる方にお会いして、マスクをしてるところしか拝見してないお顔をね拝見してないので、マスクを外してると逆に分かんないとかね、まあお互いに大爆笑でしたね。なんだかんだ言ってミュージシャンってライブやるの好きなんで、大きい音出してね皆さんに聞いていただく、まあそれもプロじゃないんで上手いとか下手じゃなくてね、楽しみながらやれたっていうのは本当にいい一日だなと思いましたね。おかげさまですっかり日にも焼けまして、帰ってきた奥方に顔を見せたら、これはもう火傷レベルなんで危険ですよっていうことで、女性用の白い顔のパックをペタッと貼っていただきましてですね、であと腕なんかも、まあ足はねジーンズ履いてたんでねいいんですけど、腕なんかもね長袖を着てたんですけど、やっぱり暑かったんで腕をまくっていたんですけど、そのまくってて肌が露出した部分もう真っ赤でしたし、私はその色がどっちかっていうと白いので焼けるとひどいんですよね。本当に日焼け止めとか塗っていかないとその危険なレベルに達するという。それから風が強かったですね。譜面台も倒れるぐらい風が強くて、昔ねやっぱりそうやって野外ライブやっていろんな経験積んでたんで、譜面がめくれないような大きなクリップとかは持ってったんですけれども、もうそれ以前に譜面台が倒れちゃうというね、そんないろんなトラブルや事故もありましたけれども、無事終わりまして平常運転に戻りましたという朝でした。てなことで、今日も最後までお聞きいただきましてありがとうございました。皆様にとって良い一日となりますように、そして世界の平和がね早く訪れますように。それでは今日も一日張り切っていきましょう。しょいしょいしょい、空は見事な快晴です。